ミラボー教の名版には、ギオーム・アポリネールの詩、ミラボー教の最初の6行が書かれている。ミラボー教は、イタリア生まれのポーランド人で、フランスで詩人として活躍したギオーム・アポリネールの、広く知られた詩である。1912年2月に、文芸詩スワレルパリに掲載され、1913年には、彼の詩集、アルコール類に入れられた。この詩は、 パリのミラボー教の下のセーヌ川の流れを比喩的に表現して時間の経過に伴う愛の喪失を扱っている。画家マリー・ローランフさんとの恋とその終焉を綴ったと言われている。パリのミラボー教にはこの詩の最初の6行を書いた名版が取り付けられている。日本ではミラボー教の下をセーヌ川が流れで始まる翻訳が堀口大学によるものなどいくつかあり、ポール・ベルレーヌの詩 秋の歌、フランス民謡、月の光に、の詩などと共に、広く親しまれている。また、この詩に、レオフェルが作曲した歌、ルイ・ベシェールが作曲した歌などがある。ありがとうございます。